アンチ、インチ、うんち、うんちだった。うんち。リスナーはアンチ、地獄はうんち。家じゃねえのよ。家じゃねえのよ。うち、これどういう、ああ、すいません。大丈夫です。喋ってた。すみちゃんの後頭部にはくしゃみをぶちまけました。出た、くしゃみが。やっと。ちょっと拭いてくれませんかね。じゃあ舐めるね。はい。はい、また後頭部カピカピになりました。お風呂入ってください。今日入ったのに